はい、皆さんこんにちは、アジでございます。サマシのパート166ですね。やっていきたいと思いますね。隊長ですね。第9隊長はアーマン、エイヌの封印を解きに来ただと、そんなことあるがいるさんと。マシャフルナーズがね、上官手に入れたんでね、ちょっとは良くなりましたかね。やっぱりここに来るのはレベル40で来た方がいいですね。39だとしんどいわ。ザクも出てくるみたいですね。ああ、勝てるね。全然問題ないですね。さあ、次の要求しましょうか。7ですね。あ、じゃあ、ごめんなさい。次、10ですね。なるほど。はい、でもう一回会話すると、いや、もう冬が解けたから言わないだろうと。そりゃそうですね。さあ、よいしょ。よいしょ、これ避けないといけないんですよね。で、これ上がって、はいはい、次は第10ですね。次ね、これ9だと、あー、またこれか。で、これはちょっと待ってね、これは10なわけないよね。あ、14まで来ちゃった。やっぱ10まで行かないといけないでしょ。ってはい、よいしょよいしょっと、ラーフの銃弾できますよ。もうめんどくさいんでね。はい、これね、ここが大丈夫ね。はい、はいはい。ほんでまたこれね、話聞くと、大丈夫大丈夫、あなたがマジ、私あなたの大ファンなのに、ねサインちょうだいと。はあ、こんなもんでいいですか。やたら去年にキスしてあげるって言うと、シャフルナーズはマジの腕を思い切り詰めたと。シャフルナーズ、またかよ。めんどくさいな。私、イフヤの招きが欲しいのは、私の水紙と交換しましょうよ。いいですよ。はい、渡しました。イフヤの招きをね。で、渡しました。ありがとう。じゃあ、これと。で、水紙を手に入れたと。で、あ、もう何もないわと。この人、女性なの？女性なんですよね。シャフラーズが怒ったところを見るとね。もう、男性でもありか。はい、じゃあ、11ね。11は、めんどくさいね、このおじいちゃんね。はい、ブルバン外しを使った。で、11どうなの。11はね、ここではハラホロの星を手に入れることができますと。ハラホロモンスター、アイマスーパーモンスター、はい、ザコなんですけどね。なるほどね。ハラホロヒレハレーというおじいさんに会わないといけないんですね。ああ、そういうことね。はいはい。あ、なんか知らん間に皆さん結構ダメージ食らってますね。いいコンビネーションでしたね、今のね。あ、でもやっぱレベルが高かったら違うね。はいはいと。で、はい、あなたは、あ、B 中。ああ、はい。ああ、 B 中っていうのに魔法唱えるのかな。唱えてるね。何が言いたかったんだろう。
一人一匹倒せなかったら痛いね。マーディをねあっちにしましょう。ゴールドラゴンね、あっなったか倒せるとは思わなかった。おい、おっと階段があって、わあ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 、あなたは？あ、黄色いよヒレハレておじさんに会った後、ああ第13の要塞の人に会わないといけないみたいね。星が欲しいってば。ああ、まあここはもう終わりみたいですね。あと第13要塞に行って、あ違うよ、でアイマスーパーモンスター戦っちゃうのね。ほんでこれが今11なので次10に行って、あーセーブしとかないとダメみたいね、これもう。あでも大丈夫か、カンニングしてるから。でここは出ていいと。はい、でお次12ね。12、12、12、12、ああめんどくさいなー、ああこのじいさんめんどくさい。で12は普通に250万テル払って買うと。いやこのブルマンの要塞には別名6畳一間の砦といって、すでに使われてない要素が5つある。私同様、使えない司令官などが配属されている。いわゆる壁際族、窓際族じゃなくて壁際族ね。壁際族というやつじゃ。しかしこの私もアクエリアスね、の宝石持ってるぞ。そこで相談なんじゃが、私の明るい未来のために協力してくれと。そこでアクアリアス、1、10、100、1000、万、10万、200万、どうじゃと。ノーにすると、そうかならもう帰れと。ああ、そうか、いいでしょう。うん。ああ、ありがとう。お前のことしよう忘れへんと。はい。もう一回会話すると、おお、ギッカー、私もこの管理うまくやってみせろ。いつか生まれ変わった私を見てくれとね、ちょっとね、親近感湧いちゃいますね。さあ、13に行きましょう。はい、逃げまーす。今、私、お金いくらあんの ?1390万。ああ、減ったね、やっぱり。1600万ぐらいあったもんね。へい、よいしょ。で、これ13ね。あら12、あやばい、同じパターンだ。あーこのままで左から出るんだよねこれね。ひどいから、そんなひどくても構わないわよっと。はいこれね、はい、ここでは隊長倒さないといけないのね。あ副隊長、
ああ、副隊長先ね。会話したら戦うのかなって。封印は隊長の部屋にあるんだと。あ、戦闘なのね。ブルバーの第7要塞のジジイは頭がいかれてるんだぜ。ああ、彼のことかな。魔法使いさんかな。彼のこと言ってるのかもしれないですね。あ、そうだわ、魔法使いドレアがのことを言ってるんですね。これ長くなりそうだな。まあね、このブルバンはね、もうじき終わりますよ。あ、これ戦闘なんだね。よし、でもう副官まで行っちゃいましょうね。彼が副官でいいのかな。あー、そうね、真上から入って第10副官コピーチ、封印を解くにはハラコロの星が必要だ。それぞれのブルバンの要塞をよく調べてみろと。ちょっと待って、副官倒さないと。ハラコロの星が必要だ。11に戻らないといけないのこれ。めんどくさいな。うわー、もうなんか、11に戻るのね。これは13なのね。でもいいよ、ラフの絨毯あるから。12 11、よいしょ。でここで第11でハラハラヒレハレっておじさんにまた会わないといけないのね。あ、しまった。また、カンニングしながら歩いてたんで、ちょっとね、敵に当たるの、敵気づきませんでした。ごめんなさい。おい、で降りて、確かこっちだね。でこのハラホルヒルハジおじさんに会うと、あ、なに、ハラホルの星が欲しいだな。確かにわしが持っておったのじゃが、この奥にはいるヒレハーレという盗賊に盗まれてしまった。あ、もしそれを取り返すことができたなら、お主の自由に使ってくれと。あ、ヒレハーレさんを倒しに行かないといけないのね。あなたかな。あ、盗賊ヒレハーレ。ハラホロの星はその昔、軍神オルジャスの力を象徴するものだった。しかし、軍神オルジャスの死後、その力は石に閉じ込められてしまった。この石を持つということは、軍神オルジャスの力を手に入れるということなのだ。お前にその資格があるのかって、まあ、いや、もらわないとね。では、俺が試してやろうと。うわ、ゴールドドラゴンか。やだな。これはまずいな。いや、全然違うとこ攻撃してるし。うわ、みんなバラバラだ。これはあかん、これはあかんわ。しかも敵みたいですね。あー、なんかダメな気がするな。あー、まあお金はいいか。あー、乱れてる。完全ダメなやつだなこれ。泥仕合だな。あー、いいですよそれぐらい。あー、600ぐらい全然いいですよ。マーディバカだね。なんで敵に
近づくんだ。混乱してて。いやもうこの際いっぱい持ってかれてもいいですよ。ダメージ食らわないからね。しかも D に攻撃してんのか。あこれは先ほどもやられるな。泥試合はもう見えてますね。あいいですよいいですよいいですよ。 6回ぐらいの分で3000円ぐらい。ああ1万ティラぐらいだったら全然減っちゃらね。まあ、10万ティラぐらい盗まれてもいいかなと思ってるんだよね。うん全然いいですよ。100万ティラぐらい盗まれてもいいかもしんない。あ一応攻撃してくんだね。泥試合だね。ちょっと待ってウッディンはねもうあのヒレハーレにやりましょう。ハラホロヒレハーレから取ってんでしょうね。ウッディン動けないあらあら。すごいバカな動き方してる。あ、倒せたよかった。経験お金手に入んないんだね参ったな。でまた復活してるでしょ。山行ったらいい。山行ったら俺を生かしてくれたらエハラホロの星をやろうと。あ、亡霊ねこれ。ヒラハレはいありがとう。じゃあハラホロの星を持っていきたまえ。しかしこのその石の使い方よく考えることだなと。あ倒した後もう一回会話しないといけないね。ヒレハレもう俺ね言わないはずだ。あなるほど。あでこっち行ってこっちかな。よかったな。あそれだけね。でちょっとごめんなさいね。カンニングしましょうか。ヒレハレはい。ちょっと待って一回この間抜くと何かあるかな。なんもないね。なんもないね。だから次に戻ればいいんだね。ああはいヒレハーレね。でラフの銃だね。で13ね。ここねよいしょ。あ降りられない。というわけでね、この辺で終わっておきましょう。サバッシュのパート166、この辺で終わっておきます。どうもありがとうございました。